すごい仲良かった親友の子が入院することになっちゃって、うん、夜寝てたら、はい、何で起きたかも覚えてないんですよ、うんうん、ガチャって開けたら S ちゃんがいて、うんうん、いつも気がつくともうその子と一緒にいて、うんうん、それを私は夢か現実か分かってなかった子供だし、うんうん、マンションの階段登ってて、私っていつもこの階段登っていたんだっけ、母が立ってて、うん、何してんの、あんた毎晩出かけてるでしょ、ほら早く寝なさいって言ってガチャってドア開けたら自分が寝てたんですよ、そこで、私ここにいるのに、私が寝てるんだけどって言ったら、うんうん、ほらね、そういう風になるでしょ。好きと楽しいをシェアするデイトナオカルト部です。わー、お願いいたします。お願いします。